祭が中止になったその春、私の憧れだった富士が死にました。引っ張ってよ、引っ張ってよ、私たちのことちゃんと。私たちのこれはきっと悪意なんだよ。でもだから私は芝居の中でだけ、中でだけなら舞台の上でだけ富士と私は同じ世界にいると感じることができた。たった一回の、たった一回の小さな舞台に向けて、こんな小さな舞台に注げるだなんて、私たちはどうかしている。どうかしている女子高生。終わったら清水、話したいことあるかも。分かった、終わったら。大丈夫、うん、終わったら背中叩いて。え、背中。今は難しいことを説明しても意味はないから、とにかく私のことはもう一人の岩城、岩城ベーターだと思って。岩城ベーター。そう、ありがとう。キャラ違う。いずれ交わる二つの世界、花の都の女子高生、新たに吹き荒れる古の愛情、輪廻の果ての恋の風景、二つの命が尽きるまで、終わりを知らぬ永遠の